よし、私はロマンです。こんにちは、みんな。そう、このビデオでは私の日本語、お見します。お見せします。お見せします。そう、行くぞ。僕はロマンでジャマイカ人です。でも今はフランスに住んでいます。日本語少し話せます。でも、わかりません。日本語は難しいです。でも、日本人の、友達います。彼は私を私の日本語、教えてくれます。こんにちは、まさしさん。おかげさまです。それで、彼はおかげです。なぜなら、今は、日本語、より良い日本語話せます。よい。これは難しいですね。そう、なぜ日本語勉強しますか？また、なぜ日本語を学びますですか？アニメと、日本の文が好きです。言語が好きです。現在、パトワ語、英語、フランス語、スペイン語、イタリア語、ポルトガル語、少しドイツ語、少し日本語を話せます。言語が好きです。これは全部です。今から、友達に、電話います。そう。行くぞ。OK。OK、すみません。こんにちは、元気ですか？元気です。私も元気です。何をします今は何をしますか？今はちょっと、インターネットを見てました。インターネットを見てますか？テレビ見てですか？テレビ見てですか？テレビは見てないですけど、ツイッターとかインスタグラムを見てます。インスタグラムも、でも、インターネット、インスタグラム、オンライン、コンピューター。OK、待って。OK。OK。インスタグラムの、インターネットにいます。はい。そうですね。さあ、OK。インスタグラムを見てました。でも、また、電話はい。インスタグラム ?OK。これは全部です。あなたの、しまった。あなたの質問がですか？はい。ね。OK、はい、質問、OK。あなたの質問が、OK、あなたの私を質問ありますかですか？ No。OK。あなたは私に質問がありますか？はい。そうですね。今日は何をしましたか？
OK。今日は、ジム、OK。ジムに来ました。でも、仕事に来ました。言えます。家に働きました。はい。食べました。少し食べました。今はビデオではします。はい。これは正しいですか？いいえ。今はビデオはします。いいえ。ビデオを作ってます。はい。OK。それで、おかげさまです、まさしさん。なぜなら、あなたの私を、日本語おけるで教えてくれます。はい。教えてくれました。はい。そう。難しいです。すみません。でも私は nervous です。難しいです。見ます。これは難しいです。見ます。わかりますですか？難しいです。難しいです。難しいです。はわかりました。はい。を見ますはどういう意味ですか？OK。でも、ありがとうございます。これは全部です。はい。ありがとう。じゃあね。はい。OK。はい。これは難しいです。これは、この、日本語、この私の日本語レベルです。ありがとうございます。じゃあね。